キャンプ飯シリーズのショートを始めます。今回はラーメンっぽいポテトサラダを作ります。これが酒にマジで合うし、つまみとして最高。ぶっちゃけもうこれだけで良いんだけど、コンビニで材料は全て揃うからぜひやってほしい。懐かしのベビースターラーメン。お菓子売り場で見つからないときはおつまみコーナーにあります。次はカットレタスとメンマ。これはもううますぎるから完成する前に 1,2 本食べてもよし。今回は贅沢に3等価のチャーシューをドーンとのせて。主役はこの煮卵です。少々お付き合いください。